薪に火がついてるぞ。もう一本いっとく？いい？どうすっか。なんかいっといた方がよくさそう。縦に縦にやな。こう崩さない。いいじゃん。よく燃えるねこれ。広葉樹？広葉樹。本当は針葉樹の方がそうなの。燃えやすくて消えにくい。消えやす消えやすい。い。で広葉樹が確か燃えにくくてずっと保ってくれる。ずっと保ってる。もし違ったらちょっと分かんないですけど、どっちがどっちかだったら違う。いいじゃん、知ったかぶりどころ。すげえな勢いが。これがやりたかったんですね。鉄にテレビ電話できるか。見えるか俺あれ規制かかってんだよ今。なんでだよ。なんで俺のですよ。待って。やべやべ。いいじゃんいいじゃん。気をつけろ。薪もう一本回していいですか。たまに火の粉飛んでくるから気をつけて。まあそれが焚き火だから。あったけよでも。火打ち食わないのしめさ。食えないの。光も食えないんですよ俺。言ってくれれば別の刺身。刺身自体が食える。チーズが食えますか。おいどん。おい。どうす。早いな。触ってみ。いいんじゃない。おう。いい。ちょそうんどいい。な熱すぎてもしょうがないからね。親父、おでん頼むぜ。もう行くよ。おい。やべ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 。やばいやばい。ちょっとペッパーチが出す。ちょっとペッパーチが出す。やばいやつが離れた方がいいの。負けを入れすぎ。話すか一本。シは食える。なんでも。何でも食えるよ。よし。卵食える。食えるよ。こんにゃく。イエス。ソーセージ。イエス。嫌いなのねえなおでんは。先生。おい。親父サンキュー。おでん屋の親父ってそっち。いいっすよ。ちょっと一緒に食うか。親父だなこれ。うっすい。俺のだけ豪華にねえよ。お前だって誕生日。まあ、その際ねなんか何もできなくて。いい。カメラ撮影の手前しております。いらっしゃいませ。よっしゃいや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 。よし。はい、お疲れ様。お疲れ様です。よくなっちゃった。いやこんぐらいがいいよ。いいよ。いやマジおでんあったまるな。親父
キャンプ1年生。あっかい。暑いだろ俺の心も。ああ、マリアージュだ。酒とおでん。もう疲れ切ってんね。いやいや疲れ切ったんじゃないなんかああ立ち火してるジブリ的なリアルジブ親父ぶり。公開親父ぶりだな、これ。リでもよくないたまにアクリルジャンプ逆にそれ飲み飽きたらおでんのつゆを入れると出し割りになるらしい。ああ、お酒はもんね。うだって味付けに日本酒とかあるからね。アルコールが抜けてないだし。そうそうそう効いてるだしあれあとブルーモードウイスキーマッカロンっていうウイスキーいや、ハイボールで。食べれるぐらい食べれる。ご近所に配ってる。人からもらったしめ鯖食えないよ刺身は嫌だな。いやだよね上司からもらっていうのはいて、マジ合うから。これとこれと、これとこれ組み合わせ合うねパッとねマリアージュ。いや、このリール延長コード便利だわ、マジ。便利温まるの。たまるやろあの人合うな少ねえだろ。少ないいやこいつ飲むだけだわしょうがない30歳だもんお前と会って何年だもんあなた10年ぐらいね。そんなもん計算できない。だって高1何歳15。 19年でね19日で若いな、15。若いよ今15歳見たら若いなって思うああ。弱いな。嘘足りないかなんか全然足んない俺飲んでそれも飲んだら酔うよましてやチーズでしょな。さん、タケノコっすか。タケノコ珍しいね。珍しいおでんにタケノコ初めてだな。蓋しといてよめっちゃ飛んでるのあとどれぐらい食えそうしんあ全然食えるあれか鍋焼き残ってるもんな鍋焼き忘れてた。どこだこれ。ちょっとあんのよね。テックに聞いてみてよ。何が今出れるか。ああ全然ちょっと俺制限かかってるからさ。制限かお前なんかいつもなんか制限かかってるその人生に大体なんか今日はこれだよいや、言い訳じゃねえから。全然じゃない電話でいいメールがいいどっちでもいいぜ。わかりましたなんかこういうの見てるとゴジラ思い出すわゴジラ見たことないんだよ。ゴジラすげえ見てそうなのに一回もないのないよ。東映の方もマジでごめん、見たことないんだよ。マジでマジよ、マジ。すまんの、後で調べとく。マジかてっくんが来たよよしうっすあ、うっせえな。ちょっと待ってねいいな、キャンプだね、キャンプ。おそこそこ。ここね軽井沢軽井沢か。
うん何そのいろりみたいないろりみたいなやつあるけどいやいろりがあるのに刺身でこの取り合わせすごいでしょ。どういやおでんってカップってワンカップ親父がすげえな親父がすげえやっぱりやっぱバレちゃった。バレちゃったね。あ、あ、これありがとうございます。しっかり使ってる嬉しいです。やっぱただのセンスがねいいからねこいつ酔ってんな群馬が生んだ気違い。ひどくね。あれこういうところなんさ。どうなんの？いや死んどるやないかえ？ワンカップのおじさんもうワンカッおじさんがすごいプ、ワンカップのおじさん。ワンカップのおじさん木曜日だったっけ？チーン。何飲んでんの？汚ね水。汚ねえ。あれ画面に収めてあげな。どうなってんの？どうなってんの？すごいすごいカメラしか見えないほら解説してあげないと。ヒグリンのヒグリンの鼻の穴がすごいよヒグリンの穴がすごいそっか、2人のあれも動画撮ってるんだそうそうそう。そっかそっか明日休みな明日休みなんですよ。いいな明日おいで。明日来たってお前で帰るんだすれ違いでね。見てこのブサイク。ヒグリンはいつもコーヒー飲んでるよねこれ日本酒なんだ。えこれ日本酒これ。日本酒かいや来た来たツバメつまむなつまむな。なんでバーベキューなのに刺身食ってんのいや日本酒に合うかなと思って。違う、これバーベキューじゃないから。何ただ単にそう木を燃やしてるだけ。料理はしてません。そっかそっかまあちょっともう尺もあれなんで切りますけど。まあ楽しんでいいじゃんはい、すいません。ちょっとわざわざ連絡。はい。ありがとうございました。開いちゃったよ。あ、よかったじゃん。記事こう。よく出たね。優しいんだよ。だって自分から電話してこないじゃん。寂しいんだよ。いや、優しいんだよ。それ最後右側払え。付き合ってくれたんだし。しやってくれる。あとでリール代請求しよちょっと待って、俺言ってなくねって言われる。う。いや下っ端の仕事だからあ、でも動画で参加したじゃんっつって。ね。そういうこと？それの動画を見てみ、ちゃんと使ってんだよって。いや、めっちゃドアップになったらめっちゃ楽しいと思う。